OK。
昔修理、やっぱり同じようなラウンドファスナーの修理で向き間違って大変だったことがあるんだよね。はい、じゃあそろそろ乾いてきたんで貼り付けます。よし、大丈夫かな。いけばよしったよし、もう綺麗にいった。久々にミシンでやったけど綺麗にいったね。ステッチもちゃんと元のステッチの位置に合わせて縫ってますよ。ポケットのところはねちょっと段差になって意外と難しいんですよ。それをちゃんと乗せなきゃいけないんで。はっ、完璧です。できた。はい。飛び出たボンドを天然クレープで取っていきます。よし、これが前のボロボロファスナーで、これが仕上げた状態のお財布です。このウォルデスのファスナーかっこいいですね。持ち手なんか特に。これはほら映った映った、これね。では最後磨き入れていきます。
これやっぱりこのコロニルの1090のクリアなんですけど、これやっぱりいろんな人が言ってるんですけど、好き嫌いはあるみたいですね。匂いが独特だからっていうの。ただやっぱり一応仕上げでちゃんとクリーム塗るんだったら、うちではこれ使うんで、仕上げはうちはこれ必ず使います。指であとサラサラになるな、やってると。なんか天然由来成分でっていう、ドイツ製でっていう話で、いろんなところでいろんな話出てますけど、本当にいいのかどうかとか、なんかいろいろ言われてますが、実際いろんなところでいろんな人が使ってるんで、問題ないし、これ使ってクレームがあったなんてことは、僕の場合はないんで、全く。やっぱりクレームがあったらね、それは使わなくなりますけど、クレームなんか全くないんでね。いいね。出来上がりました。こういう感じでいろいろ作業やっております。もしよかったらご依頼いただければ幸いです。あと動画もチャンネル登録していただければありがたいです。ご視聴いただきありがとうございました。編集も下手ですし、喋り方も下手ですが、最後まで見ていただきありがとうございました。失礼いたします。